浅井長政が治めた北近江を羽柴秀吉が引き継ぎ、長浜と名付けてから450年を迎える長浜市。戦国史を彩る戦いの舞台となった小谷城、賤ヶ岳などの山や城、人々が行き交う河川や街道、後の世に轟く偉人の奇跡、京の都と日本海を結んだ琵琶湖、そんな450年の歴史が凝縮した長浜450年戦国フェスティバルが今始まる。長浜450年戦国フェスティバル。